就活生の皆さん、コロナでまた大変ですね。日本でも急拡大しているオミクロン株、今日はこの変異株についてです。オミクロン株とは南アフリカでの流行が確認され、世界各国でも猛威を振るっている新型コロナの新たな変異株。変異株とはウイルスの表面にある突起部分、スパイクタンパク質に変異が起きて生まれ、これまでのウイルスに比べ感染力が高くなる可能性があるんですって。ちなみに変異株は新たなものが見つかるたびにアルファ、ベータ、ガンマなどギリシャ文字の文字順に沿って名付けられています。ギリシャ文字は24個しかないので、24番目までいくと次は星座から名付けることを WHO は検討しているみたいですよ。そんなオミクロン株、各国で感染が急速に広がっていることから、第5波のデルタ株よりも感染力が強い可能性があり、 WHO は懸念される変異株に位置づけているんです。ワクチンの有効性や治療薬の効果などはまだまだ不明ですが、変異株への対策としては、密を避ける、マスクを着用するなど基本的な感染対策をこれまで通りしっかりと続けることが大切です。もちろん3回目のワクチン接種などこれからの対策にも注目していきましょう。就活生なら知っておくべきあのニュース、2月26日就活解禁目前に池上彰が生解説。リモカツを見ればニュースがわかります。